黒潮町の佐賀漁港を今日出港したのは第83佐賀明神丸などカツオ一本釣り漁船の第一陣です。漁港近くの水産会社で行われた門出式では乗組員が船歌を歌い航海の安全と大漁を祈りました。ドキドキするね。去年の水揚げを目標にしてできたら抜けたら抜きたいなとは思うけどね。漁船を所有する明神水産では去年近海での一本釣りの水揚げ額が宮崎県の漁船よりも少なかったということで今年は日本一奪還を目指します。漁港には乗組員の家族や地域の人たちが集まり岸壁から手を振ったり声援を送ったりして船を見送りました。今日出港した第83佐賀明神丸などの3隻は日本の黒潮海域でカツオの群れを追いながら今年11月頃まで漁を続けます。